台風4号は午前9時に温帯低気圧に変わりました。湿った空気が流れ込む影響で県内はまとまった量の雨となりそうです。台風4号は今日明け方6時前に長崎県佐世保付近に上陸、午前9時に温帯低気圧に変わりました。南からの湿った空気が流れ込み、県内では明け方から雨が強まり始めています。雨のピークは今日午後と今夜から明日朝にかけてで、総雨量は多いところで300ミリを超える予想で、平年の7月1ヶ月分近くとなりそうです。土砂災害や低い土地の浸水、河川の増水などに厳重に警戒してください。